皆さんこんにちは。マイフィールドチャンネルの夫です。さて今日のお話はバンドックの焚き火台ロータスについてです。レビューにつきましてはたくさんの方がやっていらっしゃいますので、今回組み立てにおいてちょっとポイントになるかなと思った点についてお知らせしたいと思います。説明書にこのような図が載っておりまして、順番に爪を引っ掛けていくという説明なのですが、この通りにやってもなかなか綺麗にできず大変困りました。それでこれを組み立てるコツというのをお知らせしたいと思います。図のようにプレートセットを広げ、爪を引っ掛けていくというイメージだけではなかなか上手に組み立てられません。そして爪を引っ掛ける部分で試行錯誤をしているうちにこのような傷をつけてしまいます。これを避けるためには最終的な立体の形をイメージして組み立てていくと組み立てやすくなります。では実際に組み立ててみます。このように最終的な立体の形をイメージして組み立てていくと簡単に組み立てることができます。皆さんも最終的な立体のイメージを持って組み立ててみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。